皆さんこんにちは、しなたんです。と今回はこの前コスメを見に行ったんですけど、その時に気になったプチプラのブラウン系のリップを2つご紹介したいと思います。ではレッツゴー。はい、こちらの2つになります。まず1つ目が、これもうめちゃくちゃいろんな YouTuber さん紹介してるので知ってる方は多いと思うんですけど、スキャンメイクステイオンバームルージュ T04 番です。それとこちらのリンメルベルベディステイマット006番です。はい、今回はこの2つをご紹介していきます。まずこっちのキャンメイクのリップから紹介します。はい、出してみるとこんな感じで本当に茶色のリップになってます。匂いはないかな、匂いは全然チョコの匂いとかはしません。はい、ちょっと今何回か塗り重ねてみてこんな感じの色味になりました。結構ツヤがあるタイプのリップになってます。そんなに茶色が主張しないかなと思うので結構使いやすそうな色味です。ではもう一つのリンメルのリップも手に出していきます。これはこんな感じで塗るところがグロスみたいな形になってます。これも本当に茶色っていう感じの色味です。こっちはすごいマットのリップなんですけど、キャンメイクのやつよりも濃い茶色ですごく発色がいいです。このリップも全然匂いはありません。出した時に結構ドバってついてきちゃうので、なるべくヘタの方で落としてから出した方がいいと思います。でこっちのキャンメイクのリップなんですけど、リップバームの保湿力、口紅の発色、グロスのツヤ、 UV カットがこの1本で叶うそうです。これ自体にも保湿の成分が入っているので、カサカサした唇でもそのまま塗って大丈夫だそうです。これティントタイプで色味が落ちにくくなってます。でこっちのリンメルのリップなんですけど、仕上がりはマットになるんですけど、オイルなどをコーティングしているのでそんなに乾燥が気にならず、しっとりしたマットリップになってるそうです。ではまずこっちのキャンメイクから実際口に塗ってみます。はい、実際に唇塗ってみるとこんな感じです。手に出した時よりはブラウン感がすごい抑えられてるなと思いました。元の唇が赤っぽい分、その分赤みがプラスされるのかなと思います。ちょっとなんかいつも使ってるような唇の上から塗ってあげても、そのリップがブラウンがかったような色味になると思うので、一気に秋らしさが増すかなと思います。全然別にこれ一本でもすごい可愛い色味です。あとさっき説明でも言ったと思うんですけど、保湿成分が含まれているのですごくしっとりしたような唇になります。では次こっちのリンメルのリップ塗っていきます。はい、塗ってみるとこんな感じです。私すごいこの色味好きですね。なんか茶色なんだけど、もう本当に焦げ茶っていう感じの茶色ではなくって、ちょっと赤みがプラスされたような茶色になってるので、すごく使いやすいなと思います。ちょっとこの塗るところが細くなってて、ちょっと塗りにくいかなと思いました。でも全然マットリップなのにすごくスラスラ塗れます。すごいなんかクリーミーな感じのリップになってます。なんかなかなか前までその暗い色味とか、こういうブラウン系の色味プチプラであんまなかったと思うんですけど、最近いろんなブランドがこういうブラウン系のリップとか暗い系の色味とか出してくれて、すごいありがたいなって思います。やっぱり最近ブラウン系のリップ結構流行ってますし、そんなにもうパキッとしたブラウンではないので、全然誰でも使いやすい色味かなと思います。はい、2つ比較してみるとこんな感じです。やっぱり発色は全然違うと思うんですけど、キャンメイクの方はツヤがあるので、その分ちょっと色味が薄くなってるような気がします。もうがっつりブラウン系のリップが欲しいって方はリンメルの方をおすすめするし、本当にちょっとでいいからブラウンがかったような色味のリップが欲しいなっていう方は、全然キャンメイクのこのリップでもいいかなと思います。はい、今回はこんな感じで2つプチプラのブラウン系のリップを紹介したんですけど、私はやっぱりこっちのリンメルの方がいいなと思いました。でもこのキャンメイクも本当に580円600円ぐらいで買えちゃうのに、こんだけ発色もよくって、ティントタイプなんで色持ちもすごいいいって聞いたので、すごくいいかなと思いました。私今回このキャンメイクのリップ初めて買ってみたんですけど、想像以上に良かったです。でこのリンメルのリップもね、このブラウン以外にも他の色味とかたくさん置いてたので、またその色味もちょっとチェックしてみようかなと思います。はい、こんな感じで今回はブラウン系のプチプラのリップを2つご紹介しました。少しでも参考になったなと思っていただけたら、高評価とチャンネル登録お待ちしております。最後まで見てくれてありがとうございました。また次回の動画を見てくれると嬉しいです。ではバイバーイ。